たった一人のお父さんとお母さんを大切にしてください。お願いします。何言ってんだお前、こんなところでよ。お前探してまっちゃってないかよ。お前ここで何やってんだお前、よくねろ。お父さんとお母さんを大切にしてくださいって言ってたの。バカ野郎、おめえ俺が父ちゃんなんだから俺を大切にしてろ。バカ野郎が、うどら。なんだよ。20円ちょうだい。バカ野郎、おめえ20円なんかあるわけねえじゃねえかよ。こいつのミルク代で今月精一杯なんだよ。そこついてんだよ。今月給料14円だぞお前。わかる。あれどうしたの。うん、どうした。どうしたの。ミルク欲しいの。今週はね、ミルクなしだな。来週からだな。えし、いいか。バカ野郎お前、こいつで俺頭がいっぺんなんだよ。バカで行くぞこれ。なんだよ、この野郎。水かけご飯食べたい。バカ野郎、水かけご飯なんかあるわけねえだろ。米ねえよ。ミルクねえのに米ねえもねえよ。水もねえよ。そんぐらいだったら俺、歯入れてよ、歯。わかったか、この野郎。バカだねえから行くぞこれ。父ちゃん歌下手だね。うるせえなお前。歌下手とか言ってんじゃねえよ。この後で胸張って歌うんだよ。恥ずかしいじゃねえかよ。ソロのパートとかあんだよ。恥ずかしい。俺笑われたらどうすんだよ。バカじゃねえか。これ行くぞお前。なんだこの野郎。バカバカ言うなことバカ言うし。ずるこんなやつにお前育てられたのこの野郎。あ、どうしたの。どうしたの。うん、今週ミルクないのね。あ、ミルクないのね。はい、はい、寝たい。お前、どこ行ったお前、この野郎。どこ行きやがったこの野郎、お前。お前、一人にするんじゃねえ、この野郎。これから銀行の水飲み行くんだぞ。